義務付けられてますよね。そうですね。は2006年に新築住宅に義務付けがされて、で、2011年、既存の住宅ですね。昔からのお家にも今は義務付けされてるので、基本的には今のお家には必ず火災報知器がついてる状態じゃないとちょっと困るっていう感じですね。じゃあどうしてこの火災報知器を必ずつけないといけないのか。はい。そうですね。そこは、やっぱり火災で死亡事故が起こる原因っていうのは、ほとんどが逃げ遅れ